火事、棚はどれぐらいですか？棚は、2広ぐらいです。2広ぐらい。あ、なるほど。1広半のハリスから、矢引き分沈めて。あ、なるほど。さっきからちょこちょこ当たり寄ったのは、オナガと水澄みどっちかっていう。あ、なるほど。綺麗なオナガですね。ですね。まあ、今からサイズアップを。今からサイズアップをちょっと期待して頑張ります。わかりました。じゃあリリースして、はい。はい、オッケー。ちょっと前に出して38、オッケー。棚は、棚は2広、はい、よし、ちょっと潮代わりで出たって感じで、はい、なんか夕間詰めの合図みたいな、ちょうど2時、時間は2時35分、潮がちょっとおっつき気味に変わったけ、うん、どうかなと思ったところ、バチッと一発、はい、よし、まだ釣れますね。これからちょっと、はい、これが38ぐらいかな、まあ、あと 3,4 センチぐらい大きいの取れたらいいなと思います。了解。完璧。会心の一撃。おお。針もいいとこ捉えてます、ね。反対側に。あ、反対側にね。会心の一撃ですね。棚は2広のまま。そうですね。棚今はもう2広ないぐらいだったんです。あ、ないぐらい。張りながら落としていって、一広半とか、一広半の間ぐらいですね、一広と。今、右流れじゃなかったですか？そうですね、右流れというか、まあ、潮が当ててきて、はい、でどちらかというと右にゆっくり切れる潮で、その右の流れに乗せたらちょっと食わせづらいんです。だけどその潮目に差し掛かった時に巻き絵とつけを同調させて食わせる。あ、なるほど。でもう右に流れるとちょっと違うやつなんかが当たったりつけが残ったりとか、非常に食わせづらかったです。棚のイメージは、棚のイメージはやっぱりその
当ててくる分若干深めの2ヒロ弱ぐらいで大体、はい、で潮さえちょっと落ち着けば、うん、1ヒロ半ぐらいでは来ると思います。わかりました、はい、OK、はい、です。